ご利用いただきましてありがとうございます。この列車は口の口ワンマン列車です。前乗り前降りでご利用いただきます。運賃は運賃表示器でお確かめの上、釣り線の裏ないようご用意ください。両替される方は運転士横の運賃箱に両替機がついておりますのでご利用ください。なお、紙幣は1000円札以外両替できませんのでご了承ください。途中、ハオビ、みなし別には止まりません。終点まで車内禁煙となっておりますので、おタバコはご遠慮ください。携帯電話をお持ちのお客様にお願いいたします。優先席付近では電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はおやめください。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。次は東立川です。